ハイサイ、オイシティです。ここオイストではいろんな人たちがいろんな研究をしてるんだ。でも研究って言っても難しいことはよくわからない。今日は一緒にサイエンスの素晴らしい世界を覗いてみよう。いやー、今日もいい天気だな。おや、ヤドカリくんどうしたの？困ったな。実はね、オイスティくん、友達とランチの約束してるんだけど、中から出てこなくって。なるほどね。ヤドカリくんの家には窓がないから留守かどうかもわかんないもんね。あ、そうだ、河本先生に聞いてみよう。河本先生？そう、河本先生ならお友達が中にいるかどうかわかるよ。オイストには世界中から様々な研究者が集まっています。今日はその中でも生命科学を専門に調べている河本さんに会いに行ったよ。河本さん。いや、オイスティ君、こんにちは。よく来たね。今日はどうしたの？実は友達が困ってるんだ。ねえ、河本さんの研究教えてよ。僕はここで見ることについて研究してるんだよ。物を見るためには、光が必要なんだけど、顕微鏡では様々な色の光を当てて見たいものを見てるんだ。だけど中には透明じゃなくて中が見れないものがあるんだ。そういうものを見るためには X 線って言って中を見れる、特殊な光を使って、観察することができるんだ。へえ、これならヤドカリくんが中にいるかどうかも傷つけずにわかるね。一つは普通の顕微鏡で観察するときは物を薄く切って観察するっていうのが、方法なんだけど、それだと全体像を見ることができないんだ。だけどこの X 線顕微鏡は壊さずに観察することができるので、全体像を把握するのにはすごく役に立つ。僕はここの顕微鏡の施設で、物を見るっていうことを専門にしてるんだけど、研究をする上で、様々な研究者は何が起きているかを見たいんだけど、やっぱりどうしてもそれって簡単なことじゃなくて、いろんなその工夫が必要なのね。なのでそれを、僕たちに相談してきて、で僕たちはそれを聞いて何を見たらいいのか、どういう方法で見たらいいのかっていうのを考えて、この見るっていうことを実現するところを手伝いしている。思いとしてはもう百聞は一見にしかずじゃないけど、もう見ることで分かることってものすごくたくさんあるので、今まで何が起きてるんだろう、どうなってるんだろうっていうところを一度顕微鏡で観察することで、あ、こうなってるんだっていう、そこの発見がすごく楽しいと思います。そうだね。この X 線の技術を使って面白い研究をしている人が美ら海水族館にいるよ。行ってみたら？ありがとう。行ってみるね。美ら海水族館にやってきたよ。お仲間がたくさんだ。怖い。サメの歯がいっぱいだ。こんにちは。よく来たね。こんにちは。富田さんが面白い研究をしてるって聞いて遊びに来ました。そうなんだ。僕はね、ジンベエザメの目がどうやって守られているのか調べているんだ。え、目ですか？ちょっと大丈夫。僕はね、河本さんと一緒に目を傷つけずに目の中がどうなっているのか調べているんだ。ぜひ僕の研究を見てほしい。ジンベエザメの目って鱗があったんだ。すごいでしょ。今回ジンベエザメの目の表面に鱗がたくさんあることが分かったんだ。それってジンベエザメの目がとっても大切に守られているってことでしょ。だからジンベエザメが普段の生活で目をとっても大切にしてるってことが今回分かったんだ。へえ、そうだったんだ。
CT スキャンを使えばヤドカリくんの中だって傷つけずに調べられると思うよ。やあヤドカリくん、どうだった？お友達はいた？いたよ。甲本さんに見てもらったら中で昼寝してたみたい。寝過ごしたんだね。今度はランチ行けるといいね。いや、科学って本当面白いね。みんなも知りたいこと、知らないこと、疑問を持つことを大事にしよう。おいしそで待ってるよ。またねー。